2 sec そして check my toes 3 sec お手をどうぞ rightわからないまま日々がローディングプレイしていく肝心から目のハートが歌わないどうした日和に色学が必要かい空気読んじゃダメな時もたまにはあるから1ビ3ビ気をつけて子供騙し like such a melodrama 笑っているだけならお呼びじゃないぜさ尋常コーディネートちょっと着替えたらどこへでもいけるさ欲しいんだ Take me up 100% の印リンクしたってしばらく内緒にしようだってこんな君を自覚でなるのは許しない僕だけかもね One sec でコンタクト 2 sec そして check my toes 3 sec お手をどうぞ rightでも主人公は目を吹くだってそうじゃなきゃページはめくれないんですパピーさんに気をつけて善も悪も少子なき常識のルーツを一歩突くもの